はい、どうも、ミスター X です。ミスター X の宇宙探訪、今日も更新してまいります。はい、このチャンネルはですね、私、ミスター X が、日本中を旅したり、ね、そういったものを紹介する番組でございます。最近ね、昔のね、撮りためてた写真の紹介もしたり、今回ね、こうやって動画をね、撮って配信したりとかね、したりもしてますが、旅行にまつわるね、お話とか、まあ日常生活でね、気づいたお話とか、まあそういったね、話を、まあ取り留めなくね、私が更新したいなと思ったものを提供したいなと、そんなチャンネルでございます。まあもしね、私の話共感していただけるとかね、面白いなとかね、誰かに勧めたいなっていうのがありましたら、どうかね、そういう人にね、展開していただけるとな、ありがたいなと思っております。高評価とかね、再生数伸びると、私のね、やる気にも、めっちゃ跳ね返ってきますんで、何卒よろしくお願いいたします。まあ今までね、こういうね、高評価お願いしますとかね、楽しかったら、どのこのっていうのね、あんま言わないようにしたんですけど、もしね、そう言っていただける人がいたら、ね、進めてもらいたいなと。僕はね、楽しい話をして、皆さんね、ためになるっておかしいな。何かね、気づきになるものがあればなと思ってやっておりますので、皆さんにしか届けられない話とかっていうのもあると思いますんで、どうかよろしくお願いいたします。はい。でですね、今日は何の話かなと。しようかなというところなんですが、はい。今日はですね、先日ね、日光に行ってまいりましたので、その時のね、動画をちょっと配信したいなと思うんですが、その前に、じゃあこの日光についてっていうことでね、話をしていきたいなと思っております。はい。今日の話は、日光の、諸事情ですね。はい。まあ、前回はね、その奥鬼怒の、地層事情みたいな話をね、させてもらいましたが、今日はね、日光でございます。はい。で、じゃあ日光って、まあ、どこら辺にあるんですかというお話なんですが、まずはこの、ね、図を、いつもの、地質ナビから持ってきた図で、地図でございます。まあ、これがね、今回行くところの大きな範囲のお話?違うな。大きな範囲の地図ですね。はい。で、よく見てみると、これ、前回ね、配信した、この八丁の湯、要は奥日光、じゃあ奥鬼怒ですね。もう、山を隔てた反対側にあります。はい。なので、非常にね、近いところに行ってきたんですが、全然ね、ルートが違うんでね、混ざり合うことはないんですし、これ、実は日光から奥鬼怒に行こうとすると、結構ね、もう道一個しかないんでね、結構しんどかったりもするんでね、まあそこら辺もね、いずれ、車で行った時にね、ご紹介したいなと思います。はい。で、大まかなね、地図を、地名をちょっとピックアップしました。はい。ね、まあ、こんな感じで、まあ、画面のね、左側、要は東ですね。東の方に、鬼怒川温泉があって、前回行った八丁の湯っていうのは、まあ、だいぶ西の方ですね、にありましたと。結構ね、離れてるんですよね。で、南の方に日光がございます。で、日光から、このね、いろは坂を越えて上の方に行くと、まあ、今回の舞台となる、この、日光、奥日光っていうんですかね、いう地帯に出てきますと。はい、いうところで、ちょっと待ってくださいね。で、じゃあね、ちょっとこの地図をさらに拡大してみましょう。拡大するとね、こんな感じになっているんですが、まあね、ちょっと先にね、今回のルート、どんなルートで行ったんでしょうか、と
というところをね、ちょっと地図に表してみます。まあ、まずですね、スタート地点がここです。日光湯本ですね。湯本から、この湯の川に沿って南に行って、千条ヶ原を抜けたところで終わりと、ね、いうのが今回のルートですね。なので、まあ、初日のルートですね。は、この千条ヶ原をお伝えしたいかなと思います。で、二日目はね、南大山とか、まあ、南大山は、まあ、ちょっと登れないんで、あれなんですけど、中禅寺湖をね、中心して回、紹介しますので、まあ、ちょっと、今回はね、複数に分かれて、まあ、紹介したいなと思っています。はい。でですね、じゃあ、今回の、話なんですが、まあ、そもそもじゃあ、奥に、日光って、じゃあ、どういうところなんでしょうか、というところの話をしていこうかな、と思います。はい。でですね、じゃあ、今回、はい、取り出したリマスルは、はい、前回のね、また同じ、この、地層から、まずは読み取っていこうかな、と。じゃあ、そもそも、じゃあ、南大山のあたりのこの日光っていうのが、まあ、どういう風なタイミングで作られたのかという話ですね。で、これ見てわかる通り、この白根山ですとか、南大山、そして南大山の周りにある山々、ここら辺はもう紀元前1万年から、まあ、6万年か2万年 ?1 万円の間ぐらいですね。に、まあ、1万年から4000年とか、紀元前4000年ですね。ぐらいにできた山ばっかりなんですね、ここら辺ね。で、その前にあった地層は何かというと、この、700万年前から250万年前っていうね、結構やっぱり古い時代の地層なんですよ。なので、まあ、前回の八丁の湯の時にも話しましたが、もともと700万年前とかの地層のところに、火山がね、噴火して、まあ、だいたい2万年ぐらい前ですよ。火山が、この南大山とか白根山とかが噴火して、ここら辺に、土石、火災というのをね、巻き起こして、山を作った。っていうのが、まあ、ここら辺のね、土地の言われです。上の方、この画面の上の方のところっていうのは、深谷だったんですね。前回のね、八丁の湯でも調べましたが、深谷なので、まあ、海からの、まあ、寄せ集められた、このものっていうのが、ここら辺に溜まってきて、その上に、火山が噴火して、山ができたというのが、ここら辺の地層の歴史ですね。なので、この南大山の周辺っていうのは、ここ2万年ぐらいでね、できた、山のあたりなんですね。はい。なので、もともと700年万年ぐらい前の地層のところから、まずはですね、この白根山とか南大山ができる前の話です。まず白根山が多分先に噴火してるのかな。で、日光湯本が出来上がります。日光湯本が出来上がります。で、この日光湯本のところに、湯川っていうのがね、流れ始めるんですね。川ができますと。で、この湯川っていうのが、名前の通り面白いもんで、これ、温泉が湧いて、その温泉が、川になってるんですね。なので、まあ、硫黄臭のする、まあ、水なんですけど、まあ、そこが湧き水と一緒になって、川になりますと。で、まず最初に、この湯川、ちょっと、まあ、画像出しながらも分かりやすいかな。ね、この、画面の南大山の、ちょっと、左上の方に、湯の湖っていうのがありますね。まあ、ここは今言った、この温泉の湧いてる湖ですね。で、ちょうどこの湯の湖の北側が、日光湯本っていうね、温泉街になっております。で、この日光湯本が、日光湯本はこの湯の湖ですね。
いうの子が、あの、まあ、本当は、これ、湖になる前は、これ、ちゃんとした川だったんですね。ここから水がね、湧き出て川になったんですけど、ここがまず、あの、白根山の噴火によって、まずせき止められましたと。で、せき止められたところ、まあ、当然ね、あの、水は湧き続けてるので、あの、そのせき止められたものが越流しますと。で、越流したものがこの湯の滝という形になって、まあ流れ出ますと。で、今後ずーっとこのね、川ができまして、この湯の川っていう川になって、千畳ヶ原に、あの、注いでいって、そのまま、あの、中禅寺湖に入っていくんですけど、この中禅寺湖ができたのも、1万年ぐらい前。なんですね。1万6000年ぐらい前かな。ぐらいなんですね。で、じゃあその前は何だかっていうと、これ、なかったんですよね。っていうのも、この男体山がちょうどその時に、まあ大爆発、大噴火起こしますと。で、この男体山の溶岩が本来の流域をせき止めましたと。これせき止め湖なんですね。自然にできた、あの、湖なので人工湖ではないです。で、せき止められたところに水が溜まってできたのが中禅寺湖です。で、標高1000メーター以上あるところで自然湖でここまででかいのは、まあ、日本で2番目ぐらいでかいのかなっていうところでね、水深160メーターぐらいあるそうです。はい。なのでね、ここもなかなかおつなところですね。というところで、まあこの中禅寺湖ができたおかげで、水がね、そのまま溜まっていくことになるので、ちょうどその途中のこのね、竜頭の滝とかもあるので、流域が、まあこれもね、水が溜まっていったおかげで、千畳ヶ原っていうこの湿原が生まれるんですね。はい。というところで、まずどんな感じでできましたというところですね。では、まずは男体山の話ですね。男体山の話をしようとしますと。で、ここ、昔からやっぱ火山なんですね。まあ、標高2486メーターありますと。で、これ、この、まあ、溶岩でできてる山ではあるんですけど、この、下の部分ですね。は、6000メーターぐらいあるそうです。はい、この山自体ね。の6000メーターあるうちの2400万メーターが、上に出ているところなんですね。で、どうも3万年ぐらい前から、安山岩、玄武岩とかですね、の、火山活動が行われていると。で、何度も何度もやっぱりね、噴火はかつて繰り返している山で、まあ、これの活動によって、湖ができて、滝ができたと。華厳の滝、竜頭の滝ができたと。で、一番最後の噴火がいつかというと、まあ、今まではね、1万4000年前、この華厳の滝とね、中禅寺湖ができたのがちょうどこの時なんですけど、と思われてたんですが、実は7000年前にも噴火があったことが分かりましたと。はい。いうので、活火山に今分類されてますと。なので、活火山に分類されてるってことは、まあ、地熱のね、マグマの影響も大きいので、やっぱり温泉がそこに湧いていると。で、この辺り火山が多いんですよね。というのは、これ、火山フロントっていうね、要は火山の最前線ですね。東北日本湖、日本湖って日本の、孤島の、孤島じゃない、弓の張るみたいな湖ってあるんじゃないですか。湖ね。の火山フロントっていうので、ここら辺がちょうど、火山がね、せめぎ合って、噴火するようなところっていうのが、もう何万年も前から、まあ続いているというところが、まあこれが男体山のお話ですね。はい。で、まあ先ほどのね、まあ地図で、
まあ、だいぶ古いところだと。で、次に話そうと思うのが、この南泰山が作り出した、この、戦場ヶ原ですね。戦場ヶ原。まあ、なかなかね、いい響きの、まあ、いい響きってのおかしいですけどね。まあ、原なんですけど、のっぱらなんですけど、まあ、ここ自体は湿地です。はい。この、なんですかね。ラムサール条約っていうのが、まあ、世の中にありまして、これ、湿原のね、保護していきましょう。簡単に言うとね、湿原を、保護していきましょうっていう条約なんですよ。これ日本にもいくつかありまして、九州にもあるし、北海道にもあるし、大勢とかもそうなのかな？ラムサール条約にね、批准してるところなんで、まあ、保護しましょうっていうところなんです。で、ここが、この、まあ、そういった火山の噴火でせき止められて、まあ、できたっていうところが、まあ、理由ではあるんですけど、まあ、ここね、面白い話がございまして、これ、なんでじゃあ戦場ヶ原かっていう話なんですよ。これね、ちょうど、この、南泰山。まあ、二良山とも言うんですけど、二良山の神様と、この、群馬県の赤城山のね、神様が、それぞれ戦を行ったという伝承がありますと。中禅寺湖をどちらが取るかっていうので、戦争をしたというところもね、舞台になったのがこの戦場ヶ原です。このね、南泰山が蛇で赤城山がムカデ、この二つの勢力がここで争ったというのが歴史というか、まあ、伝承でねありますと。言うんですけど、まあね、これじゃあこの二良山と赤城山、じゃあ祀ってる神様を調べていくと、どうなのかなと思って調べ、ちょっと僕調べてみたんですよ。そうするとどちらもですね、これ大名口を祀ってるんですよね。で、大名口って何かっていうと大国主です。国譲りでね、有名な大国主様、大国様だったりするんですけど。同じ神様がじゃあ喧嘩するかっていうと、なんかおかしな話かなと思って。で、さらに調べてみると、この赤城さんって、赤城大明神っていうのがどうも祀ってるらしいですね。じゃあ赤城大明神ってなんだよっていうと、まぁ、ちょっとそこまで調べきれなかったんですけど、まぁ、おそらく、この赤城さん周辺の豪族と、この日光の二良山、この中禅寺湖周辺の豪族が、まあここで戦をしたんじゃないのというところが僕が思ってる答えでございます。もう誰かっていうのがもう残ってないぐらい古いね、お話なんだろうなと。いやさ、神様が戦っとて戦いましたっつってもさ、これ、南泰山の足元なんで、まあ、だいぶ分が悪いよね、これね。南泰山の神様ね。もう目と鼻の先じゃんとかね、ちょっと思うんですけど、まあ、ちょっとそんな話があったんで、まあ面白いなぁと思いましたと。で、さらに、じゃあ今度は時代をどんどん遡って、近づいてきてみましょう。じゃあ次に中禅寺湖のお話です。中禅寺湖については、まあ先ほども言った通り、まあ2万年ぐらい前に、せき止められてできた、せき止め湖ですと。で、水深は160メーターぐらいありますと。で、この湖なんですけど、もともと魚は住んでなかったんですね。で、明治ぐらいな時に、魚を放流してるんですよ。で、その魚が、今、釣れるっていうので、まあ、もともと両生類とかしかいない、湖で、生き物はいなかったと。言うんですね。で、じゃあこの南泰山周辺に人間が居ついたのはいつかと
いう話をしてきますと。で、それに人が住み始めた、っていうのは、ちょうど、782年、今から1200年ぐらい前の話ですね。ぐらいに、聖道上人っていうお坊さんですね。聖道上人っていうお坊さんが、南泰山に初登頂しましたと。これが、この、日光、この中禅寺湖周辺の歴史の始まりです。それ以前にもなんかあったのかどうかっていうのは、まだ、発掘調査とかね、多分してみないとわかんないですし、今のところ、その聖道上人っていうのが、最初にこの地域を開拓しました。っていうのが、この地域の歴史です。はい。なので、782年、だから今から1200年ぐらい前から、もうすでに人は住んでて、まあ、ね、信仰の行われてたところです。で、山頂の、この南泰山山頂から、まあいろんなものが出土してるんですね。で、見てみると、瓦とかね、祭器。まあ、祭器って言ってもあるかな。お祭りのね、祭りでは、神様に備える剣とかね、なんかそういったものがいろんな見つかってるんですけど、一番古いもので、600何年ぐらいの寛永通宝っていうのが一番古いのかな。っていうのが見つかってるので、まあ、やっぱり時代的にはこの1300年前っていうのが、まあ、一番、やっぱ古い時代みたいですね。で、この、聖道上人が、まあ、この南泰山を開きましたと。で、中禅寺っていう寺があって、栄えましたと。なので、その歴史なんですけど、この、中禅寺が、まあ、そのまま歴史を、今まで、まあ、続いていきますと。で、明治の、廃仏毀釈っていうのがありまして、まあ、昔の日本っていうのは、お寺も神社も一緒だったんですね。まあ、もともとね、神、神、日本神道があって、平安時代にね、仏教が伝来してくるんですけど、その当時はもう別々だったんですけど、それからね、時間を経つことによって、一緒になって、神仏集合といって、その神様は仏教では何というっていうね、まあ、さっき言ったさ、その大名無知、まあ大国主が、大黒天様みたいな、そういうね、コンバートが始まりまして、これが明治、まあ幕府が倒れて、天皇が復権した時に、寺と神社を分けましょうみたいな話になって、この辺りで行われたのは、この日光の東照宮、ね、に、寺は東照宮になりましたと。で、神社は二良山神社、数字の2に荒れる山って書いて二良山神社に分かれましたということがあったんですね。で、じゃあそれまでの歴史なんですけど、まあちょうどね、戦国時代、まあ鎌倉時代ですね。平安時代に、この、中禅寺が開かれて、まあそれからやっぱりこの、下野の国、栃木県ですね。栃木県の、まあ有名なお侍さんは、ここにもう出てるんですね。で、一番有名な話っていうのが、この、源平の戦い、源平合戦で、那須の与一が、弓矢を、で、扇を当てたって話がありますね。あれが行われたのが、この中禅寺湖のあたりらしいです。なので、まあ、那須って、那須の与一の那須って、栃木県の那須なんで、あそこ出身なんですね。なので、栃木の人なんで、まあ、ここら辺に来ても、まあ、全然違和感はない。で、戦国時代も、この、栃木の方の、
あの土着のね、あの豪族のですね、勇気とか、まあそういった人たちも、ここにもう出てることが歴史には残ってますと。で、時代はもうちょっと遡って、戦国末期です。ちょうど、豊臣秀吉が関東に攻めてきたときに、ちょうどこの二荒山っていうのは、北条方についちゃうんですね。で、当然北条は負けるんですが、その時に、北条方についた二荒山。まあ、当時神社って言っても、織田信長ね、比叡山を焼き討ちしたことからわかる通り、まあそういうふうな自社勢力でも、まあ諏訪とかもそうだよね。諏訪大社の諏訪様も、あれ武田方について、まあもともとは武田に侵略されるんだけど、武田についてっていうのもあったんですけど、当時のやっぱ宗教っていうのは、今の宗教とは全然概念も価値観も違うので、普通に彼らはね、所領争いをする人たちだったんですよ。で、北条についた彼らはどうなったかというと、まあ、秀吉にね、領地を没収されて、ほんと自分の寺社、ところしか、なくてね、荘園とか全部取られちゃったんで、まあ、相当荒廃しましたということがありました。で、時はまた流れて、今度は秀吉が、徳川家康に、滅ぼされますと。豊臣家は滅ぼされますと。そういった時に今度は何が行われたかというと、家康は今度はこの二荒山神社日光を、まあ、認めるんですね。領地もちゃんと復権させてるんですけど、ちょうどね、家康の、軍師、まあ、軍師って言いますよ、もうここでは。軍師って言いますよ。天海僧正っていうね、大坊さんがね、いるんですけど、この人が、この日光東照宮の主になるわけですね。まあ当時はね、日光東照宮も二荒山神社も一緒だったんで、で、ここで勢力を盛り返しましたと。で、ちょうどね、先ほど画像を見せた今回の範囲はここですっていう青枠あったじゃないですか。あれ全部境内なんですよ。今でも境内なんですよね。戦場ヶ原も南大山もこの二荒山神社の実は境内なんですね。なのでこの二荒山神社のこの持ち物なので南大山っていうのはこれ冬の間は登山できないんですよ。開山期っていうのがありまして、この5月の5日から11月ぐらいまでの、10月ぐらいは登れるのかな？今ちょっと早くなってね、4月の終わりぐらいから、登れるんですね。なので、まあ、こういった風な歴史がありますと。いうので、まあ、ちょうどね、70号。ああ、70号か。この境内、今境内、この山も境内って言いましたよね。これが70号なんで、相当広いですね。今でもこの日光三山を含む日光連山8峰、南大山、女峰山、太郎山、奥白根山、前白根山、大間奈子山、小間奈子山、赤薙山、華厳の滝、いろは坂っていうのも全部、境内ですと。その広さは3400ヘクタールっていうね、伊勢神宮に次ぐ面積を有してるらしいです。伊勢神宮ってもっとでけえんだこれ。すごいね。うん、っていうのが、まあ、今回のね、調べたことで分かりました。というところで、はい、この日光のお話でした。というところで、次回の動画では、このね、日光湯本から歩き始めて、湯の滝を越えて、戦場ヶ原、まで歩く。まあ、大体距離して、まあ、4、5キロ、6キロぐらいですかね。の動画になりますので、どうか皆さん、よろしくお願いいたします。はい、いかがだったでしょうか。今日もね、まあ、次回のための、まあ、予備のね、
予備違うな、事前準備違うな、事前情報違うな、まあ予習でございますね、の予習の動画でございました。まあまさにね、まあ雑談というか、まあ雑談でもないけどね、これね、まあ明日の動画がね、ある程度見てて楽しめる動画になるかなと思います。全くね、その歴史背景を知ってるのと知ってないのだと全然ね、やっぱニュアンスが違ってくるかなと思いますので、どうかね、今の話をまあ念頭に入れてね、楽しんでいただきたいなと思います。どちらかというとね、明日の戦場ヶ原ねの動画と、まあその次のね、中禅寺湖の話もあるので、合わせて楽しんでいただけたらなと思います。はい、ミスター X の宇宙探訪、これにて終わりにいたします。それでは皆さん、ごきげんよう。